は2024年の共通テスト英語を受けてもらいます。まず自己紹介をお願いします。はい、オーストラリアの語学学校で英語教員をしているケイです。もともと日本で生まれ育って、日本で公立高校の英語教員をしていて、退職をしてこっちに来てからも英語を教える仕事をしています。英検の一級持ってて、TOEIC と IELTS のリーディングでは満点を取ってます。それぐらいまあこういう試験は得意かなっていうふうに思っていて、教員やってた頃に毎年センター試験とか共通テストの本番の問題を解いたりしてたんですけど、その時はだいたい試験時間の半分ぐらいで、まあ、満点に近い点数をいつも取れるぐらいでした。だから少しは自信があります。まずリーディングは100点満点で時間は80分間になります。頑張ります。オッケー。よーい。リーディング解いてみてどうでしたか？めちゃくちゃ大変でした。難しかったし、時間がかかって決めきれないものがいっぱいあったので確証を持てない感じでした。難しいね。分量もすごかったし、一応解ききれたけど、ギリギリでした。3分余りぐらいかな。3分余り、はい、ちょっと自信ないね。自信ないけど、リスニングに今から行きたいと思います。用意、これからリスニングテストを始めます。この試験では聞き取る英語が2回流れる問題と1回流れる問題があります。終わりです。リーディングに比べたらだいぶ楽だったかなと思うけど、ちょっと集中が途切れてしまって、チケたかなっていうのが一問にもあるかな。奥さんに採点をしてもらいます。お願いいたします。はい。頑張って採点をしてみたいと思います。いやー、怖っ。間違ってたとか言わないでね。うん。わあ、でも多分満点無理だな。採点をしてもらいました。はい。リーディングかな。はい、お願いします。リーディングは100点満点中90点です。あー、間違えてるね。めっちゃ間違えてるね。いやでもね、やってて思ったけどね、これをやってるね高校生はすげえなって本当に思う。そんな難しかった？難しいっていうか、英文とかね、語彙が難しいとかはあんまなかったけど、分量があるし、これはなんか本当に英語の試験なんだろうかって思うぐらい、情報処理の能力がすごく求められてて、だからすごい頭使ったというか、時間かけようと思ったらいくらでもかけれるような感じだったかな。だからそんなテストで本番のプレッシャーもありながらやる高校生がすごいなって思ったんだけど、もっと余裕がある状態でやった俺がね、これでぐらいしか取れないっていうのはちょっとショックだね。じゃあリスニングお願いします。はい、リスニングは100点満点中98点。あ、ミスったか。一問間違い。はい、というわけで何間違えたんだろう、合計188点ですね。はい、188点でした、はい、見せてもらっていいですか。何番？ここだ、ここ31のここだけ2点もない。これは4なのが5になってた。4?
記録つる。ああ、うわあ、そういうことか。あ、光の反射のリフレクトじゃなかったんだこれ。いやあ、ほらし、はいはい。リスニングはそこだけです。はい。リーディングは？リーディングは赤でチェックしてた。え、問い1から間違えてんじゃん。うわ、1、2、3、4。うん。2点問題が2つと3点問題が2つの合計4つ間違えてました。泣ける。多分ね、悩んでたとこじゃないとこだと思う。あの回答用紙を見た感じ。そっか。うん。5番、The Sculpture Park。1番なのこれ。ホッケーエリアなの。ホッケーの場所？ホッケーの場所が。一番新しいのはホッケーのエリアなの？そうだね。去年の秋にできてるね。なんだこれ？はい、わかりました。はい、了解です。で、8番？ 8 番は1なの？ 8 番は1。はい。オピニオンを1個述べなさい。Comparing different games in interest。はい。他の種類のやつと比べれるのが楽しいって言ってたっけ。ああ、some games、あ、これか。はい、まあ言われればわかるけどね、一瞬じゃ難しいんですよね。結構ここ早めにやっちゃったと思う。16は正答が2番。え？これ？うわ！うわ！そういうことか。これか。クリックイヤーが効いてんのか。うわ、俺見てなかった。こんなブログにあるリンクを開いた時にある写真だから、この博物館の写真はブログには載ってないのか。ペットの猿と一緒にいる助けてくれた男ってなんだよと思ったけど、ここで聞いてんのか。なそれ。でそれでその時に一緒に写真を撮ったやつか。そっか、博物館で写真撮ってねえのか。え、でも撮ってるでしょ。これじゃないのか。はい、これじゃがっつり間違えたねこれ。はい、次48番間違えたの。48番は正答が3。48番は正答が3。はぁ、3一番初め消したでしょ。そう。唐辛子に耐性がない人っていうのは暑さに対応することができる。え、こんなこと言ってた？暑い地域、あ、これか、この辺か。あ、そっかそっか、何度もリピーティドエクスポージャーによって、何度もその辛さにさらされることによって、どんどんトレラントになっていくよ、どんどん耐性がついていくよ。言ってますね。言ってますね。あ、じゃあこれ早とちりだ。はい。ダメ。間違えたとこは早とちり系が多かった。これ見た感じ。もう見えてないよね。これかこれかなって思ったやつは多分ね、大体合ってるんだって。あ、そうなの。うん、なんかハテナとか。あんなこと言っとったっけ。まあこれでしょうって思ったのはちょっと確信があったけど、うん、全然眼中になかった問題が本当にあるな。はい、難しかったです。まあ体感で言うと、まあさっきも言った通り、リスニングはまあこれぐらいかなっていう感じで、僕はちょっとボンミスというか、読み違いをしてしまってるが、一問ミスがあったけど、リーディングの方は、噂通り、鬼難しかったかな。英文がっていうわけじゃないけど、なんかすごく頭を使う、情報処理能力がすごく求められるようなものだったかなっていうふうに思ってます。まあ一個、言い訳をすると、このリーディングの試験始まった瞬間にこの感じ懐かしいっていう風に思って、なんか適応するのにすごく時間がかかった。まあそれでちょっとってのはあるけど、まあそれだけじゃ説明つかないようなミスもいっぱいあるから、自分の力不足だね。頑張ります。はい、では最後まで見ていただきありがとうございました。